何この拠点。工具棚見えてるんだけど。あ、まだ風化してんな。え？え？何この拠点。あ、でも取られたのかな。ほう。なんかすごい拠点っすね。え？リボルバーとか入ってる。まあでも弾はないっすね。中型バッテリーはもらっとこう。おう、え、石入ってるじゃん。前回自分の本拠強化で石使っちゃったんで欲しいんだよね。いや、ありがてえこれ。で、ワークベンチエブル2あるしな。あーでもこれ耐久なくなっちゃう？なくなったわ。ベッドとか置いてあったり。もう寝袋？なんなんこの拠点。出ましょう。おう。エンジョイ拠点って感じだけど、いろいろとパクる。とりあえず、本拠に帰宅。え、待て、誰が来た？馬パクられる。パクられなかったけど、どっか走ってた？それとですね、ずーっと、ま、馬買ってたんですけど、馬小屋拠点風化させちゃいまして、飼ってた馬解放することになりました。多分誰かがね、俺の意思を引き継いで、今馬を育ててくれてると思います。で、工具棚は何も入ってないっす。けど、このね、サブ拠点の中に、出来上がった肥料がね、3000ぐらいあるんじゃないかな。あ、3000は持ってたな。2135あります。いや、待て。工具棚の中にもっとあるわ。3000どころじゃねえ。まあ、なので、今まで飼ってた馬が5000ぐらい作ってくれました。まあ、もうあんなに肥料あるんで、ぶっちゃけ、馬買う必要ないけど、まあ、遠出するのとかで結構便利なんで、一頭ぐらいは持っててもいいかもしれないっす。ジャックハンマー出た。白石取って、あの馬小屋拠点復活させよう。リベンジ、2つあるんだけど。なんで2台も置いてあるんだろう。で、全く石湧いてないんで、ちょっと洞窟入って叩くか。なんだかんだ、ここの洞窟入るの初めてかも。まあ、拠点がある気はするけどね。え？湧いてない？一つ湧いてる？箱もないっすね。でも拠点がないな。元からなかった感じか。前のシーズンで住んでた洞窟と全く、え？寝てる。お。この人も洞窟取りに来たのかな。いや、マジで。前哨基地近いからこれ誰か住んだ方がいいんじゃね？いや、自分が本拠建ててなかったら絶対ここの洞窟に住んでるわ。あ、それかあれかな？近すぎて建築できない感じが？これ。少しだけアイテム分解して。で、まあ今この近辺結構平和そうなんで、マジでレイド行くべきだ。無事帰宅。いやーめんどくさい。一回これ工具棚壊さないといけないやつだ。あ、
大丈夫だ。よし。まだ白馬はパクられてないっすね。おお、どこ行く？え？あ、ちょっとし、マジか。わかんなかった。いやー、これ完全に馬パクられます。で、AK 二人組が、この辺にいるのちょっと怖いな。待て。俺の仮拠点これ抜かれない？大丈夫かな？なんかレイドする拠点選んでる気がするんだけど、気のせい。一応馬は奪われずに済みそうっす。そのまま前哨基地走ってったかな？え？注射器とかも取られなかったんだけど。あ、リボルバーあった。何も回収されなかったっす。俺の装備が雑魚すぎて何も奪われなかった。で、今気になってる拠点はこれっすね。まあ、自分の本拠があそこなんですけど、まあ、近いし、あとレベル3ベンチがね、これ置いてあるんだよね。これ目当てでレイドしたいという。え？風化しかかってない？土台から壊すのありかなと思ったんですけど、まあ、もうちょっと風化するの待って、まあ、最後に梱包で仕留めるって感じにしようかな。で、工具棚壊して、レベル3ベンチだけ奪って、本拠に帰ると。ん？何も持ってないかな。グレネードの音は何だろう？リボルバーじゃなくて、トンプ持ってくるべきだった。あれかな？え？ミニコプター？マジで？飛び立とうとしてる。わ、飛び立った。まあ、トンプソン持ってきてても、やれないな。え？これ、帰り待てば、倒せんじゃない？この拠点から飛び立ったよね。え、何これ？え？馬を管理してんのかな？なんかめっちゃ特殊な拠点だけど。うん。なんかよくわかんないっすね。あ、アクティブだ。やばいやばい。撃たれる。なんなんこの拠点マジで。どういう強化？ショットガンっぽいな。また出てきそうだけどね。まあでも出てきて殺したところで回収はできない。回収できねえんだよな。ポンプか。で、お仲間が帰ってきそうではある。何なんだこれ。うん、取れないか。まあ、ほんと建築途中って感じっすかね。まあ、いっか。用心深そうだし、帰ろう。で、ミニコプター乗ってった人たちは、
帰ってこないっぽいっす。めちゃめちゃ銃声してるし、レイド起きてる。ん？ミニコプター？さっきの人たちかな？え？ドローン飛んでる。ん？あれかな？お。銃声してますね。パイソン持ちがどこにいるかわからん。うん、後ろからない、お？どうなってんだ。多分だけどレイドしたのはこの拠点かな。風化してるけどね。一部壁壊したって感じか？うん、足音してます。三ベンチ。なんだなんだなんだ。いや、これ持って帰れるかな。いや、あの3ベンチ欲しかったな。ちょっと急いで出てきちゃったんだけど、いや、この、マジか。やべ！え？これバーストになってる。最悪。バーストになってた。うん、あ、ショートしますね。みんな行く感じかな。ん？さっきのやつだぞ。いや、待て待て待て、そんなことある？俺の拠点の前に戻ってきたんだけど。え？うわ、これ 100% 自分の拠点レイドされるわ。AK までゲットしちゃった。やば、絶対レイドされる。ん？やべえ、なんか注射器埋まったかな。まあいいや、注射器ぐらい。いや、えぐい。多分、レイドしてた人はアイテム厳選してると思うんで、まあ多分だけど、あの中にいいアイテムはもうない気はすんだよな。見えるね。まあでも、3ベンチ回収しに行きたいですね。張り付かれてないかな。で、AK とか Python とかいろんな銃声してたんですけど、その人たちは結局、ちゃんと絡んでないのかな？3ベンチまだありますね。なんだこれ、どうしよう。でも3ベンチだけ持って帰りたいよ。崩れんな、崩れんな。目立つな、目立つな。なるほど。帰ろう。あれから、誰も来てなかったのか。あれかな、AK 持ちの人はもしかしたら、苗落ちした可能性あります。いや、今すぐにでも外壁巻きたいけどな。233。この状態だったら、マジで拠点抜かれると思う。無事帰宅。まあ、どっかに違う拠点建てるとか、隠し箱を設置してもいいし。
ああ、洞窟取るのもありかもしれないっすね。まあそんな完全に洞窟取るんじゃなくて、一時的に相手も避難させるって意味で、洞窟に逃がしてもいいかも。そう、レベル3ベンチ手に入れたんで、さっきの拠点レイドする必要性なくなったというね。え？馬走ってる。あの馬、まあまあ早いな。ん？止まった？拠点から撃たれてないと思ってる。あ、走り抜けてった。ということで、洞窟に行こうと思うんすけど、なんか人走ってんな。あ、やべえ。寝袋持ってきてない。さあ、どうだ。お？いける？あれ？いけそうだけどね。あ、いけるじゃん。ちょっと離れちゃうけど。木材足りない。まあ、とりあえず仮で工具棚置いとくか。今夜が来てます。とりあえず洞窟取れてるってことで、次回あたりに洞窟もうちょっと強化したり、でまあアイテムの運搬とかしてもいいかもな。まあ今の感じだと、あの、倒した人、苗落ちして、攻めてくる気配ないんでね。まあでも、いずれ、絶対来る。いや、こんないい洞窟、取られてないの、マジで意外だわ。洞窟で取った白石を木材に変えましょう。無事帰宅。俺らをちょっと本拠に運搬するか。無事帰宅。朝が来ちゃったんですけど、本拠から洞窟にアイテムをまた持っていきます。これで死んだらシャレならんぞ。まあでも洞窟は一時的な倉庫って感じだけどね。もうがっつり住み着くわけではない。無事に戻ってきました。ちょっと暗いんですけど。んで、この一番外側は装甲板強化しましょう。よし。よし。で、寝袋も来まして。まあ、今、扉、ガレージ2枚しかつけてないんですけど、最深部あたりはバンカーにしたいね。まあ、少ない扉でも固くできるという。ということで、とりあえず装備系入れておきます。で、まあ、硫黄とかもちょっと逃がしました、こっちに。本拠点で湧く。ガレージドア4枚クラフト。ガレージつけていきます。
よし。いやー、どうなんだろうな。レイド来るかな。で、3ベンチ置いちゃおう。なんか音変わりましたね。技術ツリーを進めていくんですけど、走行板のガラス、扉もアンロックしちゃうか。まあ、あとは炸裂の方に下っていきたいと思います。よし。結局、隣の拠点の風化はどうなったんだ？まあ、まだもうちょっとかかります。これがゼロになるタイミングでまたログインしよう。